エアコンの、なんでしょうね、アクチュエーターが動作した時にすごい異音がするんで、どのアクチュエーターから異音がしてるのかちょっと確認したいと思います。ETC カードが挿入されています。まずここですね、これを押してみます。これ自体まあ音はしますけど、そんなに大きい音しないです。これはまあうるさいっていうか音が大きいですけど、まあ正常の範囲かなと。次にこれはちょっとここを動かしてみましょうか。オフじゃまずいのかな。これですね、これはちょっと異音がしてますね。これはちょっと、これがなんだろう。これはモードドアアクチュエーターってやつらしいです。でこれをちょっとこれから音がしてるってことですね。もう一個エアミックスドアアクチュエーターっていうのがあるんですけど、言い忘れました。これがインテークドアアクチュエーターらしい。エアミックスドアアクチュエーターっていうのがこれですね。こっち側は静かで、こう30の方にするとうるさいですね。こっち側はほぼ無音ですね。やっぱりここですね。モードドアアクチュエーター。はい、ちょっと確認したいと思います。車両右側にカメラをセットしてみました。ちょっとこれで動かしてみます。一旦ちょっとシリコングリスをつけてみて、ちょっとやってみたいと思います。アクチュエーターですね。